こんにちは、ミッキーです。今回は2022年最新新宿カフェを6選ご紹介していきます。2022年に入ってから注目の店舗が複数誕生している新宿。歌舞伎町周辺含め、ゆったりと落ち着いた空間を探すのが難しい新宿だからこそ、ぜひ押さえておきたい穴場スポットを6つご紹介します。最近誕生したばかりで、まだ広く知られていない空間はもちろん、駅から少し離れていたり、こんなところにと思わず感じてしまうようなスポットを紹介しますので、ぜひ確認していただいて、待ち合わせや買い物の休憩場所としてご活用ください。以前に紹介した新宿のおすすめカフェ特集も非常にご好評いただいてますので、ぜひそちらの動画も参考にしていただければと思います。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずご紹介しますのは、こちらに映していますキンプトンの1階にあるお店でございます。2020年10月にオープンしましたザ・ジョーンズカフェバーでございます。新宿随一のニューヨークなおしゃれ空間になっていまして、朝のエスプレッソ、夕方のスイーツ、クラフトビールやオーガニックワイン、一日のどんな時間にもスタイリッシュな人々が集まり、自由で開放的な空間になっています。こんな感じで入り口には早速おしゃれなアートが飾られていまして、こういったところからもニューヨークな雰囲気を味わえるかなと思っています。ネオンのアクセントがアンティークアイテムのアートやラッカー仕上げのテーブルが照らす中、インディーズのミュージックに耳を傾ければ、そこはまるでニューヨークなおしゃれカフェといったコンセプトになっていまして、一日を通して本格的なニューヨークスタイルのフードやドリンクをお好みで楽しむことができます。まさにこの空間めちゃくちゃ開放的で、天井も高くて一つ一つのインテリアがとてもおしゃれになっていますので、ぜひお好みの場所を探していただいて写真に収めてほしいなと思っています。この日は平日の午前中に伺っていまして、比較的空いてるんですけども、土日とかはもしかしたら混んでしまうかなと思っています。ちょっと新宿から離れている距離にありまして、都庁前の駅から近い駅になりますので、もし大江戸線を使われる予定がある方は都庁前駅で降りていただいて、歩いていただくとより近く訪れていただくことができるかなと思っています。さらに小田急線ユーザーの方は南新宿駅で降りていただくと10分ぐらいでたどり着くことができますので、ぜひそちらの選択肢も検討していただければと思います。こんな感じでジョーンズさんたくさんの席の種類があるのも魅力の一つですよね。2022年の3月からは午後5時を機にイブニングタイムが始まり、ワインバーに様変わりする様子もあるということでございまして、ソムリエさんがその時々のテーマに沿って厳選するセンスあふれるワインセレクション、エグゼクティブシェフトーマスさんによるクリエイティブなフードメニュー、そしてスタイリッシュな店内で親しみやすいスタッフの方々がおもてなししてくれるということでございます。まるで世界を旅しているかのような体験をコンセプトにサービスを提供してくれるということでございます。こんな感じでカウンターの横には複数のスイーツや焼き菓子がありますので、この辺も選んでいただいて、お好みのドリンクと一緒にティータイムを楽しんでいただくのもめちゃくちゃおすすめかなと思っています。ただ少し値段がかかってしまいますので、お財布に余裕を持ってちょっと贅沢に過ごしたい、そんな一日に使ってほしいようなお店になっています。で、この見た目からもめちゃくちゃ美しい感じなので、もしよかったらこちらテイクアウトしていただいてお土産用にも使っていただくとめちゃくちゃいいかなといったところでございます。こちらの店ではモーニング、ランチ、バータイム、いずれの時間帯もサービス料が加えて 15% かかりますので、その点はぜひご注意いただきたいなといったところでございます。こんな感じでジョーンズさんでは QR コードを読み取っていただきまして、手元のスマートフォンやタブレットでメニューを確認していただいて、店員さんにオーダーする形になりますので、ぜひゆったりと自分の手元でお気に入りのメニューを探していただきたいなといったところでございます。こちらこの日に注文しましたキンプトンブレンドでございます。今回ドリップのスタイルでいただいたんですけども、もちろんカフェラテなどのメニューもありますので、お好みのスタイルでエスプレッソドリンク頼んでほしいなというところでございます。こちらのコーヒーにはクッキーもついてきますので、1杯だけでも十分に楽しめるようなメニューになっています。さらにこちらはモーニングで提供されていましたイングリッシュマフィンでございます。私この日はモーニングの時間帯に訪れていまして、実はこの後に新宿の PCR 検査を受けるといったコースにしていまして、実際この西新宿から PCR 検査会場でありました新宿3丁目までは結構歩く網になってしまったので、場所としては新宿の西側に予定がある方はこちらを利用されるととてもいいかなと思っています。前回のパート3でご紹介していますようなザ・ノット東京なんかもこちらの近くにありますので、参考にしていただきたいなと思っていますし、
西側のエリアですと、新宿西口にはバスターミナルもありますので、バスタ新宿ではなくて、新宿西口にバスに乗る予定がある方なんかは、こちらでモーニングを済まされた後にバスで移動するといったところも選択肢の一つになるかなと思っています。続いてご紹介しますのは、24時間営業で喫煙も可能な名店喫茶になっていますコーヒー貴族エジンバラというところでございます。先ほどのジョーンズさんとは反対の東口にあるカフェになってはいるんですけれども、新宿駅から少し歩いて新宿三丁目駅側にありますので、比較的ですね、イメージされるような新宿のごちゃごちゃした感じというよりは、少し大人な雰囲気が漂うような空間になっています。こちらは食べログ喫茶店百名店2021にも選ばれるお店でございまして、実は2014年まで歌舞伎町で築いた40年の歴史に幕を閉じ、こちらの新宿三丁目エリアに移転してからも、当時のレンガやシャンデリアなどを備えて、当時の名残がある要素を大事にしている、そんなお店になっています。こういった形でめちゃくちゃ広々とした店内になっていますので、新宿で予定がある方なんかは、こちら休憩所として使っていただくのもめちゃくちゃおすすめになっています。で、こちらなんですけども、お得なモーニングセットはコーヒーがおかわり自由になっていますし、さらにデザートもついていますので、めちゃくちゃお得になっていますので、後でですね、確認していただきたいなと思っています。で、喫茶目的店という形で喫煙することもできるんですけども、分煙もしっかりされていますので、タバコの煙が苦手な私でもですね、安心して過ごすことができました。私は朝の9時ぐらいから2時間ほど過ごさせていただいたんですけれども、本当に煙気になることなく、ゆったりと時間を過ごすことができました。で、先ほどもちらっと申し上げたんですけども、こちらは電源と無料 Wi-Fi も備えていまして、席は全部で130席のキャパシティを備えていますので、めちゃくちゃ広々とした空間にもなっています。例えばこの辺りですとバルトナインとかピカデリーとかの映画館が近くにありますので、映画を見られる場合に予約していただいて少し時間を潰したいなんて方にもお勧めできるかなと思っています。個人的には近くにありますブルックリンパーラーさんもおすすめなんですけども、あそこ結構混んでましてなかなか入ることができないケースが多いので、こちらぜひご活用をご検討ください。さらにですね、以前に新宿編でご紹介していますようなコーヒーセーブさんなんかもお勧めできるかなと思ってますので、ぜひですね、お好みに応じて喫茶店も選んでいただきたいなと思っています。で、こんな感じでモーニングメニューは3種類、ロールパンとトーストパンと雑炊がありますので、その日の気分に応じて頼んでほしいです。私はモーニングセット B でありますトーストを頼ませていただきました。で、他にも軽食メニューも非常に充実していますし、コーヒーがとても美味しいお店になっていますので、サイフォン式で丁寧にいっぱいいっぱい入れていただくことができるこちらのコーヒー、ぜひ味わってほしいです。こちらのサイフォンの様子は店内に入っていただきますと、カウンターで並んでいる様子なんかもめちゃくちゃ圧巻になっていますので、ぜひ写真等にも収めていただきたいです。こちらがこの日にいただきましたモーニング B でございまして、1000円でこちらのトーストとサラダと、あとは目玉焼き、ベーコン、そしてコーヒーをいただくことができます。先ほども申し上げましたけども、コーヒーはおかわり自由になってますので、先ほど私も2時間ほど滞在したというふうに申し上げたんですけれども、長居してしまうような雰囲気もとても伝わってくれるかなと思っています。ちなみに店内には新聞や雑誌も用意されていまして、2カ所に設置された本棚エジンバラ文庫では、神保町の古書彩りが担当した選書によって約500種類を手に取って読むことができるということでございますので、本好きな方なんかはぜひ活用いただきまして、気に入った本は購入することも可能だということでございますので、ぜひそのあたりも活用いただきたいなと思っています。続いてはナンバー13カフェさんをご紹介します。フルクリームソーダとケーランプリンが有名な知る人ぞ知る新宿の隠れカフェになっています。こちら西武新宿の近くにあるんですけども、オフィスビルの中にありまして、まさかこんなところにと思ってしまうような場所にありますので、ぜひですね、知っていただいた方は入念にチェックしていただいて、ぜひとも訪れてほしいようなそんなお店になっています。こちらのお店は先ほど申し上げましたようなクリームソーダとプリンが有名なんですけども、週替わりランチもめちゃくちゃ魅力でございまして、ランチ時にはおすすめのサラリーマンの方々や OL の皆さんに大人気になるということでございます。特にランチメニューのうち、干物定食に関しましては、熱海から直送のこだわりの干物をいただくことができまして、厳選した日本酒を使って、乾燥機でなくて天日干しにこだわって提供された魚の旨味が最大限引き出されるハイパーな干物をいただけるということでございますので、まだランチをいただいてない方がこちらのカフェに訪れていただく場合は、こちらの干物メニュー頼んでいただいた上で、さらに今ご紹介していますフルクリームソーダを試してほしいなと思っています。
こちら和食にあるジュレとか寒天寄せをイメージして作ったということでございまして、実はこのグラスの中身はですね、ゼリーとヨーグルト味のアイスクリームを交互に盛り付けまして、その上にアイスクリームをオンしているといったメニューになっています。で、右手にありますのがソーダになっていまして、こちらゼリーとアイスクリームを3分の1ほど食べていただいてから、このソーダを注いでいただく形がお店のおすすめな食べ方になりますので、ぜひ皆さんも試してほしいなといったところでございます。ちなみにこちらは季節限定で提供されていましたマンゴー味のメニューになっていまして、普段はブルーハワイ味が有名になっているかなと思っています。ぜひお友達と訪れた場合には、ブルーハワイ味と季節限定メニュー2つ試してほしいなと思っています。続いてご紹介しますのは、新宿の西口にはあるんですけども、どちらかというと大久保寄りに歩いていった先にあります、こちらアフターオールコーヒーさんでございます。こちらのお店は2022年の7月にグランドオープンしたばかりのめちゃくちゃ新しいカフェになっていまして、こだわりのコーヒーが味わえるようなおすすめカフェになっています。コーヒー豆は渋谷の自家焙煎コーヒー店でありますマグネットコーヒーさんの焙煎したオリジナルブレンドも提供していますし、表参道でも有名なカフェキツネさんが提供する岡山ロースタリーで焙煎した豆からも選ぶことができます。さらにコーヒーメニュー以外にもバターを使わずグレープシードオイルで焼き上げているコレステロールゼロのキャロットケーキや無糖の生クリーム、塩コショウを添えて提供してくれるバスクチーズケーキもめちゃくちゃ美味しいということでございますので、ぜひコーヒーと一緒に試してほしいなといったところでございます。さらにですね、毎日変わる気まぐれまかないプレートというものもおすすめになっていまして、私もこの日訪れる前にインスタグラムを拝見しまして、ストーリーで提示されていたランチメニューをいただこうといった意気込みで訪れたお店になっています。こちらのお店での一番のインパクトは、入り口入ってすぐにあります大きな鏡でございますので、鏡でうまい感じで写真を撮っていただきますとインスタ映えにもなるかなと思っています。でさらにこちら先ほどダークローストとキツネブレンドのライトローストで選ぶことができると申し上げたんですけども、その辺の選択肢もお店の方が提案してくれますし、こちらこの日ラテを頼んだんですけども、ラテを頼んだ場合はコーヒー多めかミルク多めかで聞いてくれますので、その辺の配慮もとても嬉しいポイントですね。そしてこちらがこの日いただきました Today's まかないプレートでございます。こんな感じで野菜たっぷりにいただくことができますので、特にヘルシーなメニューを気にされている方なんかもおすすめかなと思っていますし、もちろんですね、このまかないメニューは日ごとに変わりますので、新宿にお勤めの方なんかは、毎日ストーリーをチェックしていただいて気になるメニューがある時なんかにランチとして訪れてほしいなと思っています。こちら夜は11時までやっていまして、さらにバースタイルで提供されるようなスタイルに変わるということでございますので、例えば飲み会の後に夜にコーヒーだけ飲みに来るというのもおすすめかなと思っています。こちらの店、定休日が火曜日と水曜日になっていまして、祝日がある日は少し不定休がありますので、そのあたりはぜひインスタグラムでチェックしていただいて、事前に確認していただくととてもいいかなと思います。続いてご紹介しますのは、ビトーさんでございます。こちらも西新宿にあるお店でございますので、新宿西口を出て少し歩いた先にあるお店になっています。ただですね、少し離れている都合、結構穴場的なスポットになっていますので、めちゃくちゃお勧めできるかなと思っています。さらにですね、店内には Wi-Fi やコンセントも完備していますので、特に新宿でお勤めの方とか、あとはテレワークでカフェ利用したいなんて方にもお勧めできるかなといったところでございます。もちろん先ほどご紹介しましたような、コーヒー貴族エジンバラさんもおすすめなんですけども、あちらはどちらかというと新宿3丁目、つまり東口側にあるお店でございますので、その辺はぜひ使い分けて選んでいただくととてもいいかなと思っています。こちらのお店はこだわりの素材と本場のイタリア製法を取り入れたビトージェラートで有名なカフェになっていまして、厳選素材で最高の味を追求し続けるアトリエ熟練の技術を持つビトージェラートマイスターが一つ一つ心を込めてこだわりのジェラートを製造してくれます。なので先ほど作業向けとしてご紹介してはいるものの、もちろんですね、夏の暑い季節なんかにはジェラートを楽しむために訪れていただくといったところでもとてもお勧めできるかなと思っています。でこちらこの日はアメリカーノとチーズケーキをいただいたんですけども、こちらのビトー西新宿店は国内のビトーコーヒーで唯一コーヒー専門店と銘打っているだけありまして、スペシャルティーコーヒー豆を 100% 贅沢に利用しているというところも注目のポイントになっています。で、こちらのチーズケーキ想像以上に美味しくてですね、この焼き加減も含めてコーヒーにめちゃくちゃ合う味わいでございますし、チーズケーキだけでも持って帰りたいと思えるようなお店になってますので、お土産等でもご活用を検討いただきたいなと思っています。
そして最後にご紹介しますのは、2022年6月にニューオープンしたばかりの菅野コーヒーさんでございます。今回ご紹介しているお店の中で最もおすすめでございまして、こちらのお店はぜひ皆さんのお気に入りの場所として、作業カフェとして、待ち合わせの場所としてご活用いただきたいなと思っています。で、こちらのお店はドトールコーヒーが本気を出した日本人による日本人のためのコーヒー豆店でございます。こちらのお店、もしかすると私の学芸大学編の動画を見られた方はなんとなくピンときてるかもしれないんですけども、学芸大学ではめちゃくちゃ人気の本格派コーヒー店になっていまして、連日人が絶えないような行列のできる店になっています。そんなお店がこちら新宿に誕生したということはとても嬉しい限りでございますし、こちらで提供されているコーヒー豆自体、ドリップバッグ自体めちゃくちゃ美味しいので、新宿でちょっとしたお土産として買っていただくのもめちゃくちゃおすすめかなと思っています。で、コーヒーメニューもさることながら、コーヒーとのペアリングを意識されたようなフードメニューやスイーツもめちゃくちゃおすすめになっていまして、こちらの菅野コーヒーさん自体が和をコンセプトにしているということもありまして、和スイーツを味わえるというところも注目のポイントになっています。こちらのコーヒー、一口味わった瞬間、五感が研ぎ澄まされて違う世界へ引き込まれるような感覚。一杯のコーヒーを通してお客様の想像力をかき立てて、味はもちろん味覚を超えたイメージの世界ごと堪能していただけることを願っていますという思いで極上の一杯を提供してくれます。ドリップしていただく様子なんかはカウンターで見ることができますので、ぜひ楽しみにしていただいて、そちらストーリーとかに上げていただくのもとてもいいかなと思っています。で、こちら2階席の様子を映してるんですけども、2階席がめちゃくちゃこだわりの空間になっていまして、一つ一つの椅子のスタイルも空間がめちゃくちゃ幅広く取られていますし、結構パーテーションがあるような半個室的なお店になっていますので、こういったところもとても嬉しいかなと思っていますね。で、またコーヒー豆のご紹介するんですけども、コーヒー豆は焙煎機までこだわり抜いていまして、こちら興味ある方は学芸大学店にも訪れていただいて、そのめちゃくちゃ巨大な焙煎機確認していただきたいなと思っています。で、その焙煎機では人の繊細な感覚のみで捉えられるわずかな印を頼りに組み合わせまして、その時その場でできる最高のコーヒーを入れているということでございます。で、この菅野コーヒーさんは一つ一つの工程に惜しみなく手間と時間をかけて向き合いまして、完成のない味と理想のイメージを探求し続ける、そうやって提供しているコーヒーだということでございます。そしてこちらはこの日いただきましたハヤシライスと紙入りというコーヒーでございます。こちらの店では紙入り、日入り、月入りと3種類のブレンドがありますので、お好みの味で頼んでいただきたいなと思ってます。以上、今回は新宿からおすすめカフェを6選ご紹介させていただきました。新宿には大学生の頃から結構訪れてはいるんですけども、まだまだ新しい発見があるなと思いますし、その頃にはなかった施設もどんどん誕生してきてまして、新宿もどんどん生まれ変わってますので、ぜひ皆さんも動画を見ていただいて、新しい発見をしていただければなと思っています。今年の夏はめちゃくちゃ暑いので、今回ご紹介しましたようなジェラートを味わっていただくのもいいですし、例えば映画を見た休憩に途中でご紹介したジンバルさんですとか、最後にご紹介した菅野コーヒーさんなんかで少し休憩していただくというのもとてもおすすめかなと思っています。皆さんそれぞれの楽しみ方を新宿で味わってほしいというところでございます。以前にも新宿のカフェはご紹介してますので、そちらの方もご確認ください。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。